ビラおうちでミッション。新型コロナウイルスの感染拡大を防止するために4月16日新型インフルエンザ等対策特別措置法に基づく緊急事態宣言が全都道府県に拡大されました。北海道においても特別警戒都道府県に指定され、不要不急の外出の自粛、施設の利用制限、休校措置の要請がされています。安平町教育委員会ではこのような時だからこそ自宅でも簡単にできるミッションを用意しました。新型コロナウイルス感染拡大防止のために外出の自粛をしている皆さんの生活が少しでも楽しい時間になりますようお届けいたします。ぜひ挑戦してみてください。それではどうぞ。皆さんこんにちは、和太鼓奏者の新太です。ご自宅ではいかがお過ごしでしょうか。また風邪などひいてないですか。今回のアビラおうちミッションはリズム遊びを行いたいと思います。題しておうちで遊ぼうリズム祭りわっしょい。保護者の皆さんはもちろん地域のおじいちゃんおばあちゃんもぜひ一緒にやってみてください。それではレッツリズム遊びわっしょい。早速リズムで遊んでいきたいと思います。今日はリズムの追いかけっこというですね、遊びをしたいと思います。どんな遊びかというと、僕のリズムの後に皆さんのリズムで真似をしていただきたいと思います。例えば、トントン、パンパン、トントン、パンパン、ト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 ンパン。わかりますか？トントンパンパン、トントンパンパン、ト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 ンパン、という遊びになっています。それでは最後にシンタ対皆さんとでこのリズムで遊んでみたいと思います。どんどん速くなるので最後までついてきてください。レッツワッショイ。せーの、パンパン、皆さん最後まで上手にできましたか？なかなか外で遊べない日々が続きますが、自宅でできる遊び、今日やったリズム遊びをですね、兄弟やお家の方と一緒に挑戦してもらえると嬉しいです。今日はお家で遊ぼうリズム祭り、和太鼓奏者の新太でした。うわっしょい。